子猫の地位が始まるよ。地位のやつ成長したな。お前ら、お前ら、うごうご、うごうご、うごうご。俺のことを思いやるなんて、あいつはいろんなレッスンをくぐり抜けてきたからな。うご。レッスン1。シャオ、身につけよ。シャア。見てろ。チーもやってみろ。あいつはいつでも一生懸命なんだ。レッスン3。ジャンピングパンチで攻撃せよ。ジャンピングパンチ？ああ、まずはパンチからだ。こうだ、こうだ。チーできるよ。おお、じゃあ俺を打ってみろ。今何かしたか？パンチ来たよ。そうか、何も感じなかったが。今日は空が綺麗だな。どうしてパンチっていうのはな、こう、こう、こうやるんだ。さらにジャンピングパンチっていうのは、同時にやれ。同時。もう一回。諦めるな。うまくできない。はじめからできるやつなんていない。でも。落ち込むことはない。継続は力なりだ。忘れたのか？毎日レッスンをしていればそのうちきっとできるようになるって。うご、いや、あいつの素直さは伸ばしてやらねば。俺がしっかりせねばならないのだ。スペシャルレッスン、大げさに喜べ。前のレッスンでみんなが地位にやきもきしている。そんな時にとっておきの笑顔を見せてやるんだ。いやー、気持ちいい。全然ダメだ。もっと体を使って表現しろ。体？こうだ。うごうご。あ、うごうご。うごう。うごう。やってみろ。はい。うごうご。うごうご。なにこれ。もっともっとだ。うご、あれは頑張りすぎたか。クライナ、遊ぼう。あいつの笑顔につい乗せられたな。
子猫のチーが始まるよ。そういえばあんなことがあったな。当然だ。え？うごう。いいだろう。俺が獲物の取り方をレッスンしてやろう。え？うわー、やったー。でも、レッスンって何だ？特訓のことだ。前にもやっただろうが。そうだっけ。お前ってやつ。レッスンだ、レッスンだ。すごいな、レッスンしよう。レッスンしてくださいだろう。あいつのためにも良きレッスンを続けていかねば。続いてレッスン3、空高くジャンプせよ。ふっ、かくれんぼが下手でも高いところに逃げれば平気だ。やってみろ。諦めるな。低いのから鳴らすとしよう。黒いな、これブーっていう怖いやつら。大丈夫だ、こいつらは休憩中だ。そうなんだ、これなら飛べるよ。助走をつけろ。お前、本当に猫なのか？猫？俺が教えてやれるのは、猫としての正しい振る舞いだ。レッスン 1! 体勢を低くすべし。体勢？うん。やってみろ。やってみよう。もっと低く。チリ、いいぞ、その調子だ。そのまま行け。怖いな、もう怖いな。猫なら普通はできるはずなんだが。猫、ウゴ、継続は力なりだ。おいち行くはないが、猫にとっては大事なこと。うごっ。うごー。暗いのどっちだ。お、お前こそどっちだ。こっちと遊んでたよ。もう日も暮れる、帰らなきゃな。ち、暗いのと遊びたい。お家に帰れ、晩御飯が待ってるだろ。ご飯？で、お家帰るね。バイバイね。うご、それにしてもあいつに気づかないとは。うご、俺もまだまだだな。子猫の地位が始まるよ。こっち二人いるよ。ジー、なんでお前2匹いるんだ。おっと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 。あちー、こっち大丈夫？このままじゃやばい。涼しいとこ探そうぜ。みゃー。
とこ、涼しいとこ、うん、あそこに日陰があるぞ。は、本当だ。涼しい。助かったぜ。別の場所探すぞ。お、どうした？ミンミン言ってるよ。あ？ミンミンって言ってるね。うん、ミンミンって言ってる。お前ら、セミも知らないのか？あれ、セミっていうの？食べられるの？これだから、お子ちゃまは。ちょっ！ミガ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 ！なんだこれ、チー忘れちゃったの？にゃ、これってスイスイ進むおもちゃだよね。そうだった。これに乗ったら涼しくなるんじゃない？やったー、スズキーのスキーだけど、どうやって遊ぶんだっけ？こっち覚えてる？みが、また俺様が押すことになるんじゃ。チー抜けみゅー。あ、みゃー、覚えてる。そうだ、思い出した。みゃー、みゃー、面白いよ。私も私も面白い。僕もみんな、
ちいあちいうるさいぞ。あ、あそこに日陰があるよ。どこどこ？アイスクリーム。え？コンビニのじゃダメ。くっつくなって熱いだろ。こっちこそ。来ないで。ああ、はいはい、買って帰りますよ。お散歩かな。なんでついてくるの？待ってよ。飼ってあげたいけど、うちでは猫飼えないんだよ。いらっしゃい。気持ちよさそうね。
ふふふ、つけられているとも知らず、のんきなものだな、ワトソンくん。気のせいだった。ふう、油断は禁物。やつだな。チーム、と頑張る。そっか。ふぅぅぅ。ああ。たく、しょうがねえな。よっと。おぉ。みが、みがみが。みが。猫には猫だけの世界があって、そこには僕は入れないんだ。ありがとう、こっち。やめろよ、くすぐってえな。あ、スリスリ。大好きなお友達ができてよかったね、チ。またな。バイバイね。きっと外で遊んでる時は僕のことなんて忘れてるんだろうな。ヘムヌラ。セミ。やりました。チー、なんでセミなんか。やっぱり僕、チーのことよく分かってなかったんだな。ふん。お、チー。あら、おかえり。ただいま。チー、何くわえてるんだ。セミ。ただいま。おかえり、ヨンヘ。はい。え、外のもの拾ってきちゃダメだぞ。あ、違うんだ。え？チーはずっと僕のために頑張ってくれてたんだ。だからそうだったのね。ありがとう、チー。ヨヘ喜んでる。大事にするからね、これ。スエ、うわこんな風にチーのやることはいつもスエ。
すごいんです。